するかわかんない。写真を撮りに来てんじゃないんだよ。見に来てんのと。みんなで撮りたい。ほらほらほら走る。かっこよくないの走る姿が。いや走ってるとか動いてるのみたいんじゃん。俺どうした？あ、こっちから来たの？なんか入るの？そうですね。そこでそれかっこいい。すごいかっこいいの言いたい。そこついたアフリカ。かっこいいね、チーター。なんだっけ、どっかの動物園、チーターのおしっこに注意。帰りたいんだ。バイバイする？リトさん行くよ。マッシュが歩いて。マッシュが歩いて。向こう入っちゃった。見えてよかった。